マーサ21プレゼンツ心動く出会いを。この番組はマーサ21の提供でお送りします。皆さんの心動いたエピソードを伺いました。テーマはマーサ21で夢を語ろうです。将来の夢を教えてください。小説家です。自分で小説とかを書いてます。みんなが目指してくれるような小説家になりたいです。美容師です。きっかけは何ですか？髪を結ぶのが好きだからです。美容師になったらまず初めに髪を切ってあげたい人はいますか？ワンマン。将来の夢は何ですか？お金持ちになることです。お金持ちになって何がしたいですか？いろいろなものを大人買いしたいです。100万円あったら買ってみたいものありますか？ポケモンカードのボックスです。リザードンを引きたいです。家族と何かしたいとかはありますか？家族がディズニー好きなので一緒にディズニーに行きたいです。どんな願いでも叶うなら何がいいですか？空を飛ぶことです。空を飛んでどこに行きたいですか？遊園地。何に乗りたいですか？メリーゴーランドです。遊園地の他ありますか？北海道に行ってみたい。景色が見たいから。じゃあこの冬家族で行きたい場所はありますか？スキー場です。今何に挑戦していますか？テストに挑戦しています。どの科目を？英語を特に頑張っています。少しでもいいから単語を覚えれるように書いて勉強しています。機械体操を頑張っています。バク転とかをできるようになれたらと思います。素敵なエピソードありがとうございました。それでは今週の一押し、今回は東館2階のアバディーンです。一押しはピープルツリーフェアトレードオーガニックチョコレート。有機素材だけで作られた優しく飽きのこない美味しさ、寒い季節にだけ味わえる特別なチョコレートです。さまざまな組み合わせでギフトラッピングも受けたまわっております。ぜひ店頭でご覧ください。次回の収録は1月27日土曜日です。皆さんの熱い思いお待ちしています。この番組はマーサ21の提供でお送りしました。